大丈夫、いいかよ、次。まあ、すごくいいよ。ちょっと変われよ。すごくよかったよ。なんか、すごい残るわ。ほんでそれを考えようと思ったら人間その距離また遠く取ってまうねん。これまた真ん中スナップしたら帰りにくいからそれも考えたら。それな。そう。それ。もうすでに立ち位置が守り入ってるもん。逃げ腰。あれが。その同じポジションでもう一回行こう。同じポジションでもう一回。今のは多分されてなかった。それてるわ。いやあれ別にじゃあもう上がってこい。上がってこい。まあまあ絶対いいねんな。腹に掘ろう。じゃあどうい。はい。じゃあお前ワンとの距離。いや